しゃみの速さは新幹線に匹敵。くしゃみの飛び出す速度は、なんと時速160キロから320キロにもなる。くしゃみは体外物を一気に排出しようとする反応で、強烈な空気の圧力が一気に解放される。これは新幹線に匹敵する速さ。しぶきは最大8メートルも飛ぶことがある。マスクは伊達じゃない。くしゃみ一発には想像以上の破壊力があった。